your safety, please stand behind the yellow line. この電車は10両です。ホームの中ほどに停まります。この電車は新宿、池袋、板橋、十条の順に停車します。ご注意ください。3番線は埼京線各駅停車赤羽行きの到着です。電磁ブロックの内側ご通行お願いいたします。またお客様にご案内申し上げます。重要なご案内を申し上げます。本日夕刻に発生しておりました地震の影響、湘南新宿ラインこの後の列車すべて新宿止まりとなります。宇都宮線高崎線方面の直通列車、本日地震の影響によりすべての電車新宿止まりになることが決定しております。宇都宮高崎線は埼京線にご乗車の上赤羽でお乗り換えをお願いいたします。この電車の終点赤羽駅でお乗り換えください。